くらも。指差ししてる。指差ししてる男と女。地面指差しちゃ頭おかしい。で、後ろに腕組み、指ババみたいなパンチアピールする。どいつも。何文句言ったの？こんなとこでやることないだろ。そう、丸出し。最後に席したからな、ババア。チャリのババア。渡ろうとしたのにやめようとしたり渡ろうとしたり。